さて、続きやっていくぞ。前回はモッドを入れて、出てきた船にビビりまくってた話でしたよね。そういうことじゃな。防衛や新マシンの開発の礎とすべく、今こうやってせっせと拠点を改築しているわけじゃな。作業するのは私だけなんだよな。まあまあ、わしも裏で設計とかやっとるから。そうなんですか？そういえば、公式アナウンスがあって4月中にまた大型アップデートがあるみたいじゃな。あ、なんか出てましたね。ウォーフェア、つまり、戦闘関連のアップデートらしいんじゃが、本格的なマシン開発はアップデのタイミングに合わせて、ということになりそうじゃな。この動画が上がってる頃にはすでにアップデートが来てるかもしれませんね。うぷ主しばらく出張じゃしな。とはいえ前回の様子から見て、このままだと危ないと思うんですけど。うむ、そこでちょっとした回収でごまかそうと思う。出たよ、手抜き。いやまあそれほど手抜きでもないんじゃけどな。新機能お披露目はこいつじゃな。あれ、なんというか、こう、未完成な感じがしませんか？その通り。その通りなんだ。こいつはタイタン到達時に裏で設計していた試作品じゃな。どんなコンセプトなんですか？タイタンで活動するのに水素スラスターで稼働するマシンが欲しかったのと、地上ステーション攻撃のために機体前方の視界を確保しつつ、水素タンク周りや機体下面と前方を中心にヘビーアーマーを使って走行されておる。敵が地上から撃ってくることを想定したわけですね。そういうことじゃな。全部ヘビーアーマーで作ると重くなるし、重くなると結局水力を増やさざるを得なくて、水力を増やすとタンクも必要になって、守るところも結局増えちゃうから、いたちごっこじゃしな。ほう、前はコックピットをガラスでカバーしてるんですね。まあ気休め程度じゃけど、大気攻撃で死角があるのは使いにくいかと思ってな。ただヘビーアーマーでも大型船相手だと簡単に抜かれるから、後部にデコイランチャーを4機あつらえておいた。ナイトホークにもつけておいたやつですね。重力化戦闘じゃから、投げるんじゃなくて投下するのが目的じゃな。低重力なタイタンなら、それなりの時間対空してくれそうじゃしな。それなりに持ってる仕様ですね。でも、なんでこれお蔵入りになってたんですか？まあ、モッド入れるまでほとんど敵はいなかったし、ちょっと地味な感じになっちゃったから、先にゴンダムを作ってたんじゃよな。どうしようもねえな。まだ他にも回収したマシンがあるんじゃけど、とにかく一番硬そうなやつを緊急で整備しておるわけぜ。テストもしてないから、ちょっと不安ですね。ほんとじゃよな。お前が言うな。さて、そうは言ったものの、どんな名機でも、結局運用する設備がないとな。未知数すぎるだろ。まったく、そんな簡単に大規模拠点なんて完成しませんよ。あとどれくらい時間がかかることか。む、ちょっと待て。なんか、上空が騒がしくないか？え、そうですかね。お前ちょっと見てこい。あ、はいはい。まったく、人使いが荒いというか。え、博士、大変です。どうせ？なんか輸送船が VCOR の連中に襲われてます。NPC 同士の遭遇戦みたいじゃな。輸送船の方はめちゃくちゃロケットを打ち込まれてますね。ああ、こりゃひどいな。こっちに向かってくる気配はあるか？うん、それはなさそうですね。VCOR の連中、輸送船に夢中ですよ。とにかくこちらはまともな戦力がないからな。介入したってもどうしようもないぞ。うん、仕方がないですね。すでに輸送船はアンテナも失って、やられる一方ですね。くわばらくわばら。まあ、衛星の重力圏までは追ってこないじゃろ。ここはさっさと帰ってくるんじゃ。仕方がないですね。基地に戻ります。それにしても、基地直上でこんなことされると、落ち着いて作業もできませんね。今のところ直接襲ってくる敵はいなさそうじゃし、問題ないじゃろ。惜しいけどしょうがないですね。帰りますよ。うむ。さて、さっさと拠点作り進めないと、次の動画配信がまた遅れちゃう。まったく。ちょっとしたハプニングが続くな。まあ、拠点作り自体は嫌いじゃないんですけどね。むしろ延々と作り続けちゃうから好きな気が。博士、どうかしたんですか？上はあ、なんか降ってきますよ。ってあれ、さっきの巡洋艦。あ、親方、空から巡洋艦が。なんじゃと。さっきの輸送船が重力に引かれて落っこちてきたから、追いかけてきたのか？
やばい、行ってくるぞ。あわわわわ、きれい。あ、でもこれは戦闘機も何もないぞ。とにかく何か飛べるもの。あ、でも向こうも重力化で飛べないみたいですね。情報者が誰かが一応見て、目の前に鉄拠船が落ちてきた感じになりましたね。あ、輸送船の方も脱却しそうです。のんびりに飛ぶ場合か。とにかくこの溶接船でなんとか。不法が全くないけど大丈夫か。そんなこと言っても他にないじゃないですか。あ、上ガラスだ。接続時のコネクターをやられたか。やばいやばい、敵がまだ完成しないのでろくな防御ができてないです。このね、こうなったら切り込み戦術じゃ。早くあの金融艦や沈没が戦闘地が壊滅するぞ。うわ、まだ誰かが言ってますよ。回り込んで、これはもうこの溶接船を犠牲にするしかないぞ。近くに入りました。殺撃じゃ。え、突入開始。どこを気づくことがいいのか全くわかりません。ミニ、とにかく電源が垂れつかせ、手当たり次第切りますぜ。あ、コントロール。ハッキングしてみるか。ハッキング完了、設備にアクセスします。博士やっぱりダメです。どれもアクセスできません。上部の感覚がわからなくなりました。ほんと、どっちの泉かわからんな。これ、案内にされたがあったらやばくないですか。まさかあれが欲しいのにとは思わんかったぜ。必要なものが必要な時にあるとは、限らないものですね。正直、どっかの位置してた。あ、外に出ました。もう出ちゃった。ひどい目に遭いました。なんというか、敵と味方のタレット射撃でいろんなところに損害が出てますね。準備も何もなかったからな。建設中の基地も打撃を受けたし、笛ガラスの損傷は痛手じゃな。この船がないと火星拠点に帰れませんよ。見た目はひどいありさまじゃが、幸い主要な部分への損傷はそれほどでもないようじゃな。不幸中の幸いですね。左舷はコネクタを中心にきれいに打ち抜かれたようじゃな。メインスラスターをかなり内部に寄せて設計したのが功を奏しましたね。ジャンプドライブやスラスターが無事なので飛べそうです。受けるならとりあえず修理も容易じゃな。うん、どうですかね。ブロックごとのダメージ状況はひどいありさまですけどね。
建設中の基地もまだ骨組みだったので結構やり直さないといけませんね。もう一回作れるドン。ドンじゃねえよ。かなり偶発的な事件ではあったが、まさかいきなりこんなことが起きるとはな。こいつが降ってきただけで偉い目に遭いましたね。それほど今の体制は危ないということじゃな。ほっとっと。じゃが、一度に巡洋艦と輸送艦の残骸が手に入ったので、こいつを解体して、資材が手に入るのはありがたいかもしれんな。輸送艦の積み荷も気になりますしね。ゆっくり解体したいところじゃが、まずは基地設備の復旧と、作業船、何より、簡単でもいいから、防衛マシンの準備を早急に行わないとな。まだ忙しくなるんですか？頑張って働け。くそ。とりあえず、各種マシンの溶接をしておきます。タイタンに来てから結構サボっておったからな。ヒドラにちょっと追加装備したやっつけ防空マシンじゃな。溶接船と地球で使ってたやつの改良型じゃな。さっきの戦いで大破しちゃいましたからね。解体船も準備しました。溶接マシンにグラインダーとコレクターを装備した感じじゃな。とりあえず一通り揃えることが大事ですね。ふう、モッドの効果で、なんだか普通の実況動画みたいな展開になってきましたね。正直今回はウプ主も腰を抜かしたみたいじゃしな。いきなり戦場になっちゃいましたね。動画的にはおめでたい話なんじゃが、プレイ的にもかなり楽しくなってきたな。ウプ主も、なんだか妙な実験を2つくらいやってるらしい。そうなんですか？あんまりうまくいってないので、お蔵入りするかもしれんけどな。なんだか頼りないですね。まあ、いつものことじゃな。うまくいったら楽になるのかな。そうじゃな、とにかく物資も不足気味じゃから。マグネシウム掘り土地建設と小型マシン溶接と、実験の手伝いと、ウプ主の仕事の資料作りやっておいてくれ。博士は何をするんですか？お昼寝。帰るぞ。